カナダのバンクーバーで、道路脇でボロボロの犬が発見されました。犬は、ほとんど動くことができず、餓死する寸前だったのです。マチュール・トゥルノーさんとギヨーム・ルフェーブルさんは、車を運転中に、道端に犬らしきものを見つけます。一見して、犬なのかコヨーテなのかわかりませんでしたが、多くの車が通り過ぎる中、二人は、助けられるかどうか確認するため、車を止めました。すると、それは、とてもひどい状態の犬で、明らかに置き去りにされたことがわかりました。犬は、ひどい姿をしていました。匂いもひどく、泥だらけでした。汚れた毛は毛玉だらけになっていました。文字通り、すべてに見放された犬のように見えました。ほとんどの車が通り過ぎる中、立ち止まってくれた二人。この二人の優しさのおかげで、犬は一命を取り留めたのです。骨と皮だけのガリガリの状態。犬を発見したマチュールさんとギヨームさんは、カナダの動物保護団体 SPCA に連絡し、犬は保護されました。保護された犬は、シベリアンハスキーのメスで推定2歳。体重は 15kg しかありませんでした。シベリアンハスキーの標準的な体重は約 24kg。シベリアンハスキーは骨と皮ばかりになって死に直面していたのです。SPCA の職員は、保護してくれた人が見つけてくれなければ、ほどなくして死んでしまっただろうと話しています。私は SPCA で34年間働いてきました。このように、骨と皮ばかりに痩せ細った犬を何匹か見たことがありますが、生きてはいませんでした。この犬が、この状態で生きていたのは驚くべきことですと SPCA シニア動物保護官アイリーン・ドゥリーバーさんは述べています。生き延びるために砂利を食べるしかなかったウィロー。保護されたシベリアンハスキーはウィローと名付けられ、24時間の看護が必要でした。ウィローの胃の中には、食べ物は何も入っていなかったのですが、あるものが詰まっていました。ウィローは生き続けるために砂利を食べていたと思われます。彼女の胃の中に食べ物は全くなかったのですが、胃や消化器官に詰まっていた土や砂利で消化不良にもなっており、それによる腹痛にも苦しめられていたのです。少しずつ回復してきたウィロー。虐待犯が判明。ほどなくして、ウィローをこのような残酷な目に遭わせた犯人が判明。ウィローのことをニュースで見た人が、近所の人が飼い主であることを通報したのです。犯人は、キットコラム在住の20代のサイモン・フレーザー大学の学生でした。彼は、動物虐待の罪に問われています。約$2000の罰金と10年の動物飼育禁止の保護観察処分を受ける可能性が高いです。ぜひ厳罰に処してもらいたいものです。順調に回復し、散歩も楽しめるように。ウィローは順調に回復し、散歩もできるようになりました。ウィローを助けたトゥルノーさんが里親になることを希望しているそうです。もし里親になれたら、トゥルノーさんは、ウィローと一緒に湖に行ったり、キャンプ旅行やハイキングに行きたいそうです。ウィローは、今度こそ幸せになれるでしょう。ウィローにセカンドチャンスをあげることができて嬉しいと、トゥルノーさんと一緒にウィローを助けたルフェーブルさんは話しました。捜査権を持った SPCA。SPCA 動物虐待防止協会とは、その名の通り、動物の虐待防止、動物保護活動を行う団体です。各国にありますが、カナダの SPCA は民間団体でありながら、かなりの力を持った団体です。カナダも西欧と同じように動物愛護の精神がかなり高い国です。SPCA は民間団体でありながら、動物虐待防止や保護のための捜査権などを持っているのです。州などの行政からその権利を与えられています。
躊躇なく助けられるのは SPCA があるおかげ。道端で困っている動物がいたとして、なかなか助ける人はいないと思います。日本は余計そのような傾向は強いと思います。日本に比べると、カナダでは SPCA のような絶対的に頼れる機関があるために、保護や動物虐待の通報がしやすい環境にあるのです。日本にも SPCA はありますが、残念ながらカナダのような捜査権など、もちろん保有しておりません。日本では、動物虐待の通報、保護、捜査は、保健所や警察になるのですが、なかなか動いてくれないのが現状です。行政機関にお墨付きをもらって活動している SPCA があるカナダは、本当に羨ましい限りです。犬がこの状態で生きていたのは驚くべきことですと SPCA シニア動物保護官アイリーン・ドゥリーバーさんは述べています。生き延びるために砂利を食べるしかなかったウィロー。保護されたシベリアンハスキーはウィローと名付けられ、24時間の看護が必要でした。ウィローの胃の中には、食べ物は何も入っていなかったのですが、あるものが詰まっていました。ウィローは生き続けるために砂利を食べていたと思われます。彼女の胃の中に食べ物は全くなかったのですが、胃や消化器官に詰まっていた土や砂利で消化不良にもなっており、それによる腹痛にも苦しめられていたのです。少しずつ回復してきたウィロー。虐待犯が判明。ほどなくして、ウィローをこのような残酷な目に遭わせた犯人が判明。ウィローのことをニュースで見た人が、近所の人が飼い主であることを通報したのです。犯人は、キットコラム在住の20代のサイモン・フレーザー大学の学生でした。彼は、動物虐待の罪に問われています。約$2000の罰金と10年の動物飼育禁止の保護観察処分を受ける可能性が高いです。ぜひ厳罰に処してもらいたいものです。順調に回復し、散歩も楽しめるように。ウィローは順調に回復し、散歩もできるようになりました。ウィローを助けたトゥルノーさんが里親になることを希望しているそうです。もし里親になれたら、トゥルノーさんは、ウィローと一緒に湖に行ったり、キャンプ旅行やハイキングに行きたいそうです。ウィローは、今度こそ幸せになれるで立ち止まってくれた2人。この2人の優しさのおかげで、犬は一命を取り留めたのです。骨と皮だけのガリガリの状態。犬を発見したマチュールさんとギオーヌさんは、カナダの動物保護団体 SPCA に連絡し、犬は保護されました。保護された犬は、シベリアンハスキーのメスで推定2歳。体重は 15kg しかありませんでした。シベリアンハスキーの標準的な体重は約 24kg。シベリアンハスキーは、骨と皮ばかりになって死に直面していたのです。SPCA の職員は、保護してくれた人が見つけてくれなければ、ほどなくして死んでしまっただろうと話しています。私は SPCA で34年間働いてきました。このように、骨と皮ばかりに痩せ細った犬を何匹か見たことがありますが、生きてはいませんでした。このカナダのバンクーバーで、道路脇でゴロゴロの犬が発見されました。犬は、ほとんど動くことができず、餓死する寸前だったのです。マチュール・トゥルノーさんとギオーム・ルフェーブルさんは、車を運転中に、道端に犬らしきものを見つけます。一見して、犬なのかコヨーテなのかわかりませんでしたが、多くの車が通り過ぎる中、二人は、助けられるかどうか確認するため、車を止めました。すると、それは、とてもひどい状態の犬で、明らかに置き去りにされたことがわかりました。犬は、ひどい姿をしていました。
匂いもひどく、泥だらけでした。汚れた毛は毛玉だらけになっていました。文字通り、すべてに見放された犬のように見えました。ほとんどの車が通り過ぎる中、立ちショー。ウィローにセカンドチャンスをあげることができて嬉しいと、トゥルノーさんと一緒にウィローを助けたルフェーブルさんは話しました。捜査権を持った SPCA。SPCA 動物虐待防止協会とは、その名の通り、動物の虐待防止、動物保護活動を行う団体です。各国にありますが、カナダの SPCA は民間団体でありながら、かなりの力を持った団体です。カナダも西欧と同じように動物愛護の精神がかなり高い国です。SPCA は民間団体でありながら動物虐待防止や保護のための捜査権などを持っているのです。州などの行政からその権利を与えられています。躊躇なく助けられるのは SPCA があるおかげ。道端で困っている動物がいたとして、なかなか助ける人は